はい、どうもなぎです。さて今日はですね、またツイッターでいろいろ聞きました。はい。で、男性には女性の好きなヘアスタイルどんなのがあるって。で、逆に女性とかにも女性男性関係ないけど、どんな髪型が好きとかっていうのを聞いて、あと色とかね、どんな色が今流行ってんのかとか、好きな髪型の色とか。あとは、その髪型で、男性にも、男性とかさ、男性らしさに求めるヘアスタイル。ヘアスタイルっていうか、雰囲気。女性に求める雰囲気とか、どんなのかなっていうのを、ちょっと聞きたくて、今回ツイッターで聞いてみました。はい。で、それをちょっと見ていこうかなと思うんですけど、まず、その、メンズ、男性のヘアスタイルに、ちょっと、何が好きか。どんなものが好きなのか、ヘアスタイル的にっていうのランキングでもないけど、多かったものとしては、やっぱ一番はね、ショートヘアだった。ショートヘアが一番。爽やかなショートヘア。っていうのが、やっぱり大きかったね。やっぱ女性から見たショートヘア、そのマッシュだったりとかっていうよりかは、普通のシンプルなショートヘアがやっぱ一番人気だね。やっぱり王道だと思う。で、次にね、ベリーショート。そう、ベリーショートだった。要は単発だよね。要は、坊主はね、違った。坊主は、違うんだけど、ベリーショート本当に短く刈り上げて、ちょっとツンツン立たせたりとかさ、する爽やかな。やっぱ爽やか系がやっぱ人気だね。っていうのがあった。で、次に、マッシュベース。若い子はさ、未だにまだマッシュやってる子が多いと思うんだけども、誰が投票してるのかわかんないけどね。マッシュ系のショートヘアっていうのが多かった。だそのマッシュもさ、パッツンってマッシュもあれば、でアイロンしてるマッシュもあれば、ちょっとマッシュっぽいみたいなヘアスタイルもあるから、その辺は多分、いろいろとあると思うけど、ベースがマッシュが3位みたいな感じ。で、パーマヘア。パーマヘアって言ったから分かんないんだよね。マッシュにパーマをかけたらヘアなのか、長くてもショートヘアでちょっとこう動きのあるパーマをつけてるのか。っていうのがあった。っていうのが、4つ目でありました。で、その最後に、最後っていうか、5つ目にウルフっぽいショート、ウルフヘアみたいな。要はマッシュウルフみたいなとかさ。そういうのがあったんだけど、そこはどうなんだろうね。マッシュウルフってやっぱまだ女性から見ても人気がね、そこそこあるのかなとも思ったし、あんまり襟足が長いのがあんまり多分好かれてないってのはあると思う。ロン毛はなかったんだよね。ロン毛が好きな人も、ちょこちょこいたんだけども、その下の方にね、下の方っていうか、集計してみた結果というか、あれだけども、みんな別にそんなね、女の子の、男性も女性受けを狙って金髪とかさ、なんかすごいグレーアッシュみたいな感じでアイロンして、これ女子受けいいぜみたいな感じでやってる人あんまいないと思うんだよね。もう男性受けでしかないから、それって。若い頃。女性受けからしたらそんなの全く興味ないって感じだからさ。自己満だよね、みんな。で、やってるっていう感じがほとんどだと思う。で、女性のヘアスタイル今度は。女性のヘアスタイルでどんなのが好きかっていうので、やっぱね、どうなんだ、時代変わったのかな、ショートがやっぱ多かった。なんか昔はロング、王道みたいな感じだったんだけども、やっぱショートが多かったね。ショートヘア。ショートボブなのかな、ショートなのかな、わかんないけど、とにかくショートヘア。で、同じ感じで、ボブとロングヘアがあった。だから、ボブ、ワンレングスのボブとかなのか、ちょっとわかんないけども、ボブっぽい、そのヘアスタイルっていうのと、ロングヘアでね、ロング。っていうのが、やっぱり、人気だ。その辺って多分、ミディアムも入ってるんだと思うんだよね。だからその辺の、ボブとか、ロングとかっていうのが、ほぼほぼ同率ぐらいな感じで人気でした。どうなんだろうね。好きか嫌いかっていうのが難しいけどさ、僕なんかは、
初めての人とかもそうだし、お客様もそうなんだけども、なんか全体のバランス見てパッと入ってきたお客様がさ、店に入ってきた瞬間の雰囲気だったりとかさ、身長とかのバランスとかで全部見て、このぐらいの長さが全部バランス的にはいいですよって決めることも多いんだけど、まあ、あとは好き好き。お客さんのこうしたいっていうのも合わせながらやるんだけども、その、パッと見たよね、やっぱこう、ここから上しかさ、乗せなかったりとかさ、実際見てみないとわかんない人とかっていうのは、やっぱこう、髪の長さとかもさ、バランスもそれでしか見れないからさ、なんとも言えないんだけどね。うん。でね、面白かったのが最後に、あれ、ガッキーっていうのがあった。ガッキー、要はガッキーだったら何でもいいみたいな、こうなんじゃない？うん。けど何人かいたな、ガッキー。うん。だからガッキー、雪肌精かなんかの CM やってた時のボブはすごい人気だったけどね。ボブヘア。うん、グラデーションボブのヘアスタイル。けどまあ長かったりとかもするけど、基本的にガッキーなら何でもいいかな、みたいな、多分感じだと思うんだよね。多分相当なファンだと思う。うん。まあガッキー。だガッキーがこのヘアスタイルしたら、そのヘアスタイルをやってほしいみたいな人なんじゃないかなと思う。個人的には。うん。で、次ね、色。色。うん。男性のヘアカラーの色。まあ、1位はやっぱ黒。うん。やっぱ黒が一番だった。うん。やっぱ王道なんだろうね。黒っていうのは。黒髪短髪はやっぱね、どの世代にも受けるよ。特にやっぱり若い子でもみんな好きだけど、特に、みんなこう、どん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 徐々に徐々に、若い頃ってさ、やっぱ黒髪から抜け出したいっていうので、茶色とか金髪とか、多分すると思うんだよね。ちょっとやってみたいとか。もあるんだけど、やっぱりどの年代行っても黒だし、特にこう、年齢重ねるごとにやっぱ黒髪っていうのはやっぱ人気が出る。うん、っていうのはある。で、まあ、次、茶色。茶髪だね。その茶髪っていうのがやっぱ人気だった。うん。まあ、なんか、まあ、女の子でもいいけど自然な茶色だよね。まあ、真っ黒ではないけども、ちょっと自然なナチュラルな茶色っぽいっていうのがやっぱ人気なのかなっていうのがありました。うん。で、まあ、金髪とかがその下にあって。金髪、まあ、ショート金髪とかなのかな。まあ、マッシュ金髪なのかわかんないけども、色は、まあ、金髪とかがそのあたりに来てました。けどね、やっぱね、黒茶色って結構すごい人気で、やっぱ金髪がシュッと下がってるようなイメージ。です。で、次にアッシュ。うん。だ、要はその金髪にアッシュ。だからさっき言ったじゃん、最初のさ、なんかもう、その金髪染めて、ブリーチしてアッシュしてます、みたいな。女子受けです、みたいな感じじゃないから。あれは女子に受けないからね、基本的に。うん。ただの、まあ男性の自己満。これじゃあ女性に受けるでしょ、みたいな。どう？これかっこいいでしょ、みたいな。男性がただの自己満。これ女性に受けるっていう、もう、なんか、その、女性受けを知らない感じだよね。結局は。まあ。本当に女子受け狙ってるんだったら黒髪ショートで単髪で行ってるはずだから、うん、爽やかな感じで。うん。まあそういう結果が出ました。基本的に。で、まあ女の子に対する色味、うん、に関しては、なんかやっぱね、ちょっと茶色め、茶色、足とかじゃなくて、その茶色。まあナチュラルな茶色、シンプルな、自然な色味がやっぱ、うん、人気だったね。うん。で、その後に明るめな、茶色っていうか、その、まあ、金髪までいかないけど、明るめ。まあ、金髪もあるのかな、明るめ。結構12、3レベルの結構明るめな色味が好きっていう人も中にはいましたね。うん。で、まあ、黒髪がその後も来てて。うん。まあ、だから黒髪、ね、この辺も不思議だよね。なんか、黒が一番、なんかその日本人女性らしいっていうのもあるけども、やっぱまあ、ね、真っ黒ってなるとやっぱ重い印象にもなりやすいし、デザインがさ、カットのデザインがなんかいろいろとそういうちょっとボブでパツッとこう、クリエイティブ系なのとかさ、ちょっとかっこいい系な前下がりとかしてる人が黒髪とかだったらいいんだよ。うん、いいと思うんだけども、やっぱこう、なんかちょっとこう、ロングとか、ちょっとデザインのある髪型、雰囲気、ちょっと動きのある髪型したいんだったらやっぱ茶髪がいいんだろうね。うん。で、その後にデザインカラー、多分その、毛先染めるとかさ、イヤリングカラーするとか、昔のね。とかの人が、まあその後に来てた。だからあんまりその、男性も女性も、まあみんな自己満で髪の毛ってやるからさ、もちろん。まあ外とからの、ね、周りから第三者からの反応もあるんだけども、基本的に自己満だからさ、デザインもみんな自分好き、可愛い可愛いってやって女の子やるけど、別に男性はそこまで求めてないっていうのもあると思うし、うん、それは僕も同意だと思う。うん。っていうような感じのデザインのバランスというか、その順位じゃないけどさ、人気な。感じがありました。うん。で、これはね、男性の、髪型とか、その雰囲気で求めるもの。
っていうのが、まあ、いくつかどんなのがありますかっていうふうな感じで話したら、やっぱり、ね、1位はね、男らしさだったんだよね。男らしさって、まあ、その男らしさがどこを取ったら男らしさっていうのか分かんないんだけど、で、男らしさ、まあ、あとはなんか強そうっていうかさ、こう、かっこいいっていうかその、何？その次、その男らしさ強そうで、その次になよってないっていうのがあったのよ。なよってない、要はやわ、なんかなんていうの、なよってないっていうのが、どういうなよってないのか分かんないよ。わかんないけども、その多分その、可愛いとか、その可愛いもあったんだけど、下の方に。可愛いとか、悩ってないとか、その何？要はその、マッシュっぽい悩ってないっていうのもあるんだけど、そのなんか、要は可愛らしい、マッシュとかのデザインってかっこいいイメージが女性にはないんだよね、多分。ないっていう言い方おかしいかな。あるんだと思うんだけど、好きな人もいると思うんだけども、その、何ザ男みたいな感じの髪型の方がやっぱり女性はやっぱ求めてるっていうのがあるよね。単髪黒髪ちょっとワックスとかで軽く立たせて男らしいみたいなとかさ、やっぱそういうのが人気、女性目線というか、まあ、男性もそうだと思うんだけど、やっぱそういうのがダントツで多いかった。やっぱそのどうなんだろうね、そのそのかっこよさが、例えばその韓流のさ髪型とかはかっこいいっていうのかもしれないし、あの男らしいって思うのかもしれないし、もしかしたらそれがちょっと可愛らしく見えるかもしれないし、黒髪短髪のさ、まあ、イッチーみたいなのがさ、なんかそういうのがやっぱ男らしくてかっこいいっていう人ももちろんいると思うし、まあどれが男らしいかってそれ人それぞれだからなんか難しいけどね、まあなんか強そうとかっこいいっていうか、はっきりしてるような感じがやっぱ好まれるのかなっていう気がする。まあ女性はあんまなかった、正直もう可愛いか綺麗かしかなかったから僕の中で、まあほぼほぼ同じ、ほぼほぼ同率だった。これは可愛い綺麗っていうの同率だったから、まあそこはまあ本当好みなんだろうなと思う。なんでまあ本当にちょこちょここういろんな、まあね、女性、まあ永遠にやっぱり黒髪ショート、男性はで、女の子はまあショートとかボブとか、ちょっと短めのスタイルで、まあちょっと明るめだったりとか、茶髪だったりとかっていうのがやっぱ人気なのかなっていう。で、男は男らしさ。がやっぱりかっこよくて、やっぱこう、人気。王道なのはやっぱ変わらないんだなっていう。その中でもやっぱちょっと下の方はね、順位が変わってきたりとかはしてるんだけども、まあ僕の統計の範囲だけなので、まあ僕が勝手にね、決めているというか、調査しただけなので、絶対ではないので、多分いろいろと意見もあると思うんですけど、まあこういうふうな感じで、女性から見た男性、男性から見た女性への求めているものっていうのがいろいろとあると思うので、まあ少し参考にしてもらえたりとかすればいいなと思うので、ぜひ参考にしてみてください。バイバイ。